はい、今回トヨタ新型プラドに関する最新情報が入ってきたんで、長い層のデザインとスペックで新装備と価格と発売時期について紹介していきます。現行型に関しては去年ですね、ガソリン車は9月、ディーゼルも1ヶ月遅れの10月に販売終了して、現行型プラド 150K に関しても改良の情報もないんで、ソーマーフルモデルチェンジを迎える流れになってきて、新型で名称ですね、やっぱり変更するみたいで、プラドかランドクルーザー 250K ですね、ランクル250に名称変更で、ランクル 70K が2023年日本でのですね、再三販売が決定したみたいで、もうトヨタのディーラーにも情報が入ってきてるみたいですね。2014年に30周年記念車として再販したんで、今回2回目の復活で再三販売ですね。70系誕生か40年となる2024年に納車が間に合うよう、今年の9月か10月あたりに発売へという情報で、で、ランクル250系新型プラドに関する最新情報、デザインの方が、エクステリアはフロントに大型エアインテークグリルを採用し、パワフルな側も洗練された機能美を進化した顔つきへ、磁気型に関してもモノコックではなく頑強なラダーフレーム構造を踏襲、 TNGA は新開発の GF プラットフォームを採用して高い空力性能を実現するなど、新開発のプラットフォームを採用することにより低重心化、ボディ剛性、走行性能がアップで、インテリアの方がメーターにフル液晶パネルを採用し、ランクル300系に酷似したインパネデザインで、 TFT カラーマルチインフォメーションディスプレイはベースで 4.2 インチ、中間グレード以上で7インチのディスプレイを採用して、ディスプレイオーディオはベースで9インチ、最上級には 12.3 インチのディスプレイを採用で、 11.6 インチリア先モニターを採用したリアシートエンターテインメントには中間グレード以上でメイクアプション設定で、スマホとの連携を強化したディスプレイオーディオで Apple CarPlay、Android Auto といったスマホとの連携を強化して、で、標準グレードでナノ EX、指紋認証スタートスイッチ、フロント周りに LED、電動パーキングブレーキを全グレードに採用して、中間グレード以上でカラーヘッドアップディスプレイ、快適温熱シート、シートベンチレーション、パワーシート、ステアリングヒーター、パワーバックドアを採用。最上級グレードに全席に LED ルームランプ、ハンズフリーパワーバックドア、ツインムーンルーフ、メイクアプションで14スピーカーの JBL プレミアムサウンドシステムを設定して、で、スペック、車体サイズからで、上が新型で下が現行型で、新型ランクル 250K、全長 4m85.5、シャーバー 1m88.5 で、前後 1m82.5、現行プラド 150K が全長 4m82.5 なんで、3センチ延長して、シャーバー同じ 1m88.5、前後現行 1m83.5 なんで、1センチ新型になって下がって、で、ホイールベース 2m82cm、最小回転半径は全グレード 5.8m で、で、パワートレイン1つ目が直用 2.8L のディーゼルエンジン、エンジン209馬力 52kg、 2つ目直列4気筒 2.4L のガソリンターボで、ダウンサイジングターボになるのか、320馬力 46kg で、新たに 2.8L のディーゼルハイブリッドの搭載の情報も入ってきて、電池がリチウムイオンで、燃費ガソリンターボ、現行 2.7L の自然吸気がターボ車なんですけどね、排気量が下がる分燃費が若干上がって、現行 8.3 だったのが 8.7kg/L に、ディーゼル現行 11.2 か 11.9kg/L に、ディーゼルハビットは 15kg/L 以上の低燃費になって 15.1kg/L、
で、駆動方式はもう全車ですね。フルタイム4駆。トランスミッションはダイレクトシフト発足オートまで。乗車点は2列シートの5名乗車か3列シートの7名乗車。で、安全装備。まあ、現行型、前チェーン改良を挟んでも、そこまで安全性、運転支援性能は良くなかったのが、新型で、大幅刷新されて、第3世代のトヨタセーフティセンスを全グレードに標準搭載。もちろん一部、メイクアプション設定で、プロアクティブダイビングアシスト、プリクラッシュセーフティ、レートレーシング、レンジパッチアラート、ロードサインアシスト、アダプティブハイビーム、全車速のクルコン、先行車発進、発進遅れ、告知機能、デジタルインナーミラー、ドライバー自動対応システム、ブラインドスポットモニター、リアクロストラフィックオートブレーキ、パノラミックビューモニター、安心降車アシスト付きブラインドスポット警告、アドバンストドライブ、リモート機能付き高度駐車支援のアドバンストパークを設定して、で、車用価格、ガソリン車、3676,000から4337,700まで、ディーゼルが4330,000から5543,300までという価格設定だったのが新型で、ガソリン車が3980,000から4670,000まで、ディーゼルが4750,000から5950,000ぐらいなんじゃないかという予想価格ですね。で、発売時期。新型ランドクルーザー250は今年の夏、早くて夏、遅くても秋頃にですね、フルモデチェンジっていう情報で、まあ7月8月は厳しそうなんで、9月10月あたりになると思うんですけどね。はい、今回ランドクルーザープラド、ランクル250系の最新情報として、長さのデザインとスペック、で新装備と価格と発売時期について紹介しました。